前回イタリア式のセッティングを紹介したのだけど、イタリアで独自進化したものが他にもある。それは、ストリートミニ四駆。ガイドスティックというものでミニ四駆を操作する競技で、イタリアの国民的スポーツであり、ストリートミニ四駆で勝つことが最高の名誉とされている。もともとは日本の漫画、ダッシュ四駆郎が原点なのだけど、1994年にイタリアでアニメ放送されたのがきっかけで、それ以降長く愛されているらしい。もちろん日本や他の国でもこのスタイルで遊んでいる人は多く、私もかつてはガイドスティックを握りしめて、ライバルたちと学校の敷地内をダッシュしていた。こちらが当時使っていたガイドスティックもどきで、クイックルワイパー的なものの先端にアクリルの板をつけてある。ジョイント式なので持ち運びに便利なのが良いところ。それと先端の角度が自在なので、操作がしやすかったりする。ただこれがストリートミニ四駆のルールで OK かどうかは不明である。そして当時の相棒がこちら。ノーマルモーターで、ギア比は一番遅い5対1にしてあるのだけど、それでも結構速くて、追いつくのに必死だった。さらにもう一つ問題が、外で走らせると砂などがシャーシ内に入ってしまうのである。裏側にテープを貼ってみたりしたのだけど、上側はオープンなので対策が難しく、いつも駆動系を破損していた。もうちょい新しいシャーシだと、全体が覆われているものもあるけど、空力デザインのためか細かい穴がたくさんあって、塞ぐのが難しい。古いシャーシは遅いギア比を選べたけど、砂は防御しきれないので、外で気兼ねなく使えるシャーシは、存在しないのが現状である。自作してしまえば良いのでは？先に目標スペックを決めておこう。まずは砂対策。ミニ四駆のボディを乗せたいので、市販シャーシに近い形状にしつつ、砂が入りにくい設計にする。次にギア比。Google 先生が言うには、ランニングの速度がだいたい8キロなので、ノーマルモーターと台形タイヤでそれぐらいになるギア比にしたい。砂対策はシンプルに穴をできるだけ少なくするとして、ギア比はしっかり計算しておこう。まずはスピードチェッカーで、ノーマルモーターと台形タイヤ、ギア比5対1のマシン速度を計測。約17キロなので、逆算するとギア比は約 10.6 対1以上にしたい。以上を踏まえて開発を開始する。まずは具材のレイアウトから。ボディの互換性を考慮して、市販シャーシを踏襲。ローギア化するために2つのギアを合体させてカウンターギアとする。これで計算上は約 11.2 対1なので、目標の8キロ以下になるはず。砂対策はいろいろ悩んだ結果、上部を覆うシャーシデザインとし、具材は下から入れてアンダーカバーをサラビスで固定。最後にバッテリーカバーをはめる方式とした。そしてバンパーとサイドステーは、以前作った GP シャーシのように付け替え方式とした。これならデザインを選べる上に、破損しやすい部分が簡単に交換できるというメリットもある。これで 3D データ完成。今回はとてつもなく設計が大変だった。3D プリンターで練成中。組み立ての前に下ごしらえ。手順が複雑なカウンターギア周りを先に組み込む。いろいろ考えたけど設計的にここの穴は残ってしまったので、テープで塞ぐ。あまりスマートじゃないけど大した手間じゃないのでよし。あとは一気に組み立て。最後にダメ押しで裏面にテープを貼る。あまりスマートじゃないけど、裏は平らで貼りやすいのでよし。ひっくり返して、サイドステーを装備。これにフロントバンパーをつければ、防塵ローギアードシャーシ、完成だ。組み立てにくいのと、一部テープに頼っているのが弱点だぞ。速度を計測してみよう。スタート。おお。7から8キロなので、目標としていた速度になったぞ。そしてボディを装着してみたけど、さすがに色がよろしくなかった。ので、こうじゃ。黒く塗装したら良い感じになった。
塗料が積層の細かい隙間を埋めてくれる効果も期待できる。テスト走行。公園の駐車場が程よく砂に侵食されていたので、ここで走らせてみる。スイッチオン。ゴー。おー。ガタガタですごく暴れん坊な走りだ。けど速度がちょうど良いので、簡単にリカバリーできる。あ、草に突っ込んだ。路面が滑らかな場所だとこんな感じ。ノーマルタイヤでもそこそこ安定感があるけど、以前グランプリマシンをアスファルトで走らせた時は、スポンジタイヤが優秀だったので、そっちも試してみるか。というわけでスポンジタイヤに変更。バンパーやサイドステーは、ビートマグナム仕様にしてみた。ゴー。これは、さっきより安定感が増したぞ。ガイドスティックの動かし方も、感を取り戻してきた気がする。別視点からの走りも見てみたいけど、一人でやっているので、このアングルの映像しかないのが残念なところ。さて、次はスパイクタイヤを装着。ちょっと無謀かもしれないけど、砂地に挑戦してみよう。ゴー。おー。意外と問題なく走れている。これある？公園に遊びに来ていた子供に話しかけられた。どうやら遊んでみたいらしい。保護者の方に話して遊んでもらうことに。ゴー。おー。うまいぞ。初めてとは思えないスティックさばき。さては経験者だな。子供たちとても楽しそう。そしてマシンもなんだか楽しそう。その後もたくさん走らせて、子供たちは帰っていった。結果的に別視点で見れたぞ。ありがとう未来のストリートミニ四駆レーサーたちよ。過酷な耐久テストを終えたマシンがこちら。あれ？汚れた方がかっこいいかも。分解して中がどうなっているか見てみよう。ボディを外して。おや？バンパーが折れてしまっている。再出力して付け替えても良いけど、この程度なら接着でも良いかも。裏側のテープを剥がして、バッテリーカバーを外し、電池を取り出す。ビスを外して、アンダーカバーを開けると、これは、ほとんど砂が入っていないぞ。プロペラシャフトとモーターも外してみよう。ギアも綺麗で噛み合いも問題なし。今回のマシンはなかなかの防塵性能と、子供でも追いつけるほど良い速度を実現できた。今後はボディを完成より性能重視にして、サスペンションを入れるなど、色々と検討していきたいと思う。あとTwitterの情報によると、ゆうた氏がルール無用タイムアタックに新規参戦し、早速とんでもない記録を出した、とのことなので、こちらも新マシンの開発に着手しようと思う。